うわ来た。バレた。いやまだ食いそうだ。うわ何めっちゃいるめっちゃいる。マジでうわ結構いいサイズだった。結構いいサイズだった。よっしゃ上げていいよ上げていいよ。あよし。あなんてこうだろう。またバラした。完全尺なんだ。バラした。何が。完全尺バラした。完全尺あるやつバラした。どうした。やばいやばいやばい。どこだ。やばい。でここにだから俺もうタモで作ってやろうと思って。あとさっきあそこでも27、8人。マジで。俺やればよかった。俺ここにさルアー引っかかってさ取れなくてさ。うわマジでやっちゃった。何やってんの。でもいやうわいやちっちゃい。よしやばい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 。でかっ。俺が用をさせてる間に何が起きた。でかっ。でかいじゃん。うわあり
りがとう。このめっちゃ白いけど。でかっ。26センチぐらい。いけ。はい。うわ、釣れそう。おい、来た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 。え？なになになに？いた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 。お、危ない。何がいたの？絶対食うやん。ほらほらほら。うわ、何だ？何だ？なんなん？なんだ？なんで？あんま近すぎ。あー、逃げてった。これ針ついてねえんだよ。よっしゃ。やばっ。なんか腹パンパンなんだけど。うわ、やばそう。あんま泡立ちじゃないところ。すげえな、この滝。水量多いわ。水多い。ああ。来た。来た。なんだよ。うわ、ここダメだろう。これは釣りならんもんな。